みなさんこんにちは、モモです。いくらです。モモクロチャンネルです。はい、ということで今日はモモちゃんがやっぱりママになるということで、なんか聞きたいことがあるそうなんですよ。なんで今日は私からモモちゃんが聞いてくれた今日は35ってどんな年だと思ってましたか？17歳のクロちゃん。クリスマスのね、仕様でまたさらに可愛いケーキ。え、いいっすか？はい、お願い。長いね。飛沫ね。おめでとう。ありがとうございます。すいません。ほんとすいません。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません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 。ね、誕生日ですね。どうですか？35ね。そう、私ありがとうございます。インスタでも書いたんだけどさ、20歳の時にアイドルに出て、はいはいはい、20歳じゃなくない？20で出て22、23で出た。絶対絶対21の時に、当時29歳だったヨコちゃんに熟女って呼んでね、インスタにも書いたんだけど熟女だって呼んで、はい、そのちょっと当時の写真持ってきました。熟女って言っちゃってですね、29なんて若いけどさ、なんかコメントでもらったんですよ。その29のこととか熟女って言っちゃう気持ちわかるみたいな。で、その熟女といった熟女からさらに6年35歳ですね。大熟女でございますけど、熟女感がない。一人って子供も産んでるのに、まだまだ本当に気持ちは変わらなくて。18の頃と、うちの母さんは18から変わってないって言ってるけど、本当それがね、感じられるっていう。気持ちがね、若いままなのよ、ね。ただその老いていくのが辛い。はい、まだギリ、ね、ギリシワとかもちょっと増えてるけど、ね、まだまだいける、全然大丈夫。いや、いいのいいの、そうじゃなくて。いやー、どんどんこれきつい。これ心早く大人にならないと、50、60になった時自分の姿見てきついんじゃねえかなと。うわー、そうね。出会った時のクロちゃんと私です。懐かしいですね。こんな21歳よ。やっぱり若いですよ。21歳の水着姿よ。ごちそうさまって感じやな。いやー、こん時若かった。こんなベロ今出さないでしょ。ベロ出さない、ベロ出さない。成長した。それだけでも大人になってる。なったね。ベロ出さない、よかった。それも30代になってる。ちゃんとこの後黄色い小屋でツーショットタイム。よく覚えてんね。よく覚えてるっていうか、当時でもよく覚えてんなと。すごい、やっぱ宝だね。こんなさ、もうアイドルに関係ないことをするわけよ、クロちゃん。遊園地でフェイスペイントとか。もう恋しろよって感じ。え、これしかもさ、映像流れた、ほんとオープニングぐらいじゃない？多分全く使われてない。全く使われないような。アイドルってすごいのよ、ほんとに。はい、あ、おふろしいもん。歴史は長いです。もう走り回って誕生日ということは、ちょっと恥ずかしいですが、クロちゃんにお手紙を。おお、読むの？自分で読む。はい、ランキング高いやつ。クロちゃん、35歳の誕生日おめでとう。クロと出会った時はまだクロ21歳だったから、出会ってから14年経ちますね。第一印象は苦手なタイプかなと思ったけど、喋ってすぐに不思議なくらい大好きになりました。14年間毎日毎日連絡を取り合って、今までずっと仲良くいられたことが私の人生の宝物となりました。本当にありがとう。クロちゃんの明るいところ、人に興味津々なところ、何でもかんでもぶっちゃけてくるところ、羞恥心がないところ、面白いところ、素直なところ、時に厳しい愛のある言葉や冷静な意見をくれるところ、全部大好きです。
黒と一緒だと何をするにもどこへ行くのも100倍楽しくなります。それは本当に黒ちゃんの魅力、私の人生を楽しくしてくれてありがとう。そしてこうやって YouTube を一緒に始めて1ヶ月、すごく楽しいです。これからも黒ちゃんの良き女パートナーとして寄り添っていけたら嬉しいです。まだまだ楽しいことたくさん一緒にしましょう。よろしくね。ありがとう、ありがとう。嬉しい。女パートナーいいね。本当にありがとうございます。パートナーって言うと旦那みたいな感じになる。いやいやいや、いいですいいです。もう旦那なんかよりも本当に大事な存在で長くね。長いね。長い。旦那より全然長いので、もうありがたいです。本当に私もいつもありがとうございます。ありがとうございます。二人でね、なんか仕事とかも似てるってか、まあ同じだし、いろんなこと相談してね、切磋琢磨して、いつもこう、私もももちゃんから本当に厳しい言葉というか、いろいろ冷静で、もう気を使って言わないってことはしないからね、うちら。だから本当に相手のためを思った言葉がもらえるので、すごくいいパートナーとしてね、本当にブログのタイトルに集中しろとかね、もっと読みたくなるとかタイトルにしろとか、でも本当、そうだよ。そんな意見で違う。あの、大事なやっぱ仕事の、はい、まあ、上司とかいないからさ、ブログやってる人じゃないとなかなか言えないことだってあるよね、お互いね。そう、気持ちもね、辛い気持ちとか分かるんですけどね、はい、まあでも本当に勉強になりますね。でもなんか仲いい人とは、その仕事を一緒にするなっていう話よくあるじゃないですか、YouTube とかもこじこじってやってたけど、一緒にやるのどうなんだろうとかもちょっと思ってたんです、仲悪くなったら嫌だなとか思ったけど、まあ仲悪なる要素が一旦ね、ないかなっていうことで、まあ、今とか楽しくやらせていただいて、ありがとうございます。本当にそうね、もーちゃん、よくちゃんともなんか結構いろいろ友達と仕事もねしてて、こう公私混同してね、なんか本当仕事じゃない、仕事っていう仕事じゃないよね完全にね、楽しくやってる皆さんも、あの、そんな、なんかでもすごくさ、コメントでもたくさんいただけるじゃない、2人のが楽しい、ね、でさらにお互いのいいところが引き出せてるとか、本当ももちゃんって結構姉御肌だったんだ、それあんまブログじゃやっぱり言葉だけじゃさ伝わんない、この2人の仲いいやり取りとか、その伝えたいことがしっかり伝わってるなってコメント欄で思うから、か嬉しいコメント、そう本当に、あの、長文ありがとうございます。めっちゃね、やる気も出るし、何かの力にね、皆さんなれればいいなと思うんで、私たちのことをね、これからもぜひ本当に、14年間もね、こうやってメディア、芸能人でも何でもないのにさ、求めていただけてるっていうのは本当によく ね、信じられない、皆さんがあってこその今一緒にやれてるっていうのが、本当に、そうやね、ブログずっと見ていただいて、なので、あの、ぜひ福袋ちゃん、なんかもう黒ちゃんの誕生日なのに、みなさんへの感謝の言葉です。いやでもそれは本当に大事、結局ね、でも人生まだ長いんで、私も結構まだ、あの、いろいろね、調子合わせっていうわけでもないですし、日々調子合わせっていうわけでもない今年の抱負、35歳の抱負みたいなのあるの？抱負？人と比べないかな。なんか幸せってやっぱ自分の中にしかない、比べたらきりない、この業界特に、しかも SNS がすごく流行ってて、いくらでもいいところ悪いところでね、いろいろ言われちゃったりとかもするけど、自分の本当好きを追求して楽しい時間を増やしてやっていかないと、あっという間に1年も過ぎるし ね、35歳とか本当にいろんな35歳が、人生自分でいくようにもできる年だから、ね、風の時代で、アンジェリカさんも言ってた、誰かの目を気にするんでなく、たった自分の一代の人生を悔いなく生きてくださいって書いてあって、本当そうだなと思う。日本人は特にさ、無理しすぎるのはね、本当今共働きの時代やし、子育てについてもちょっと本当に私は甘えてるんですけど、ももちゃんもまだね、親御さん元気なわけだし、みんなでたくさんの人から愛をもらって、いろんな手抜くってちょっと言い方違うんやけどさ、朝大変やけど無理せずさ、でも私はクロちゃん の、あの、子育ての仕方とかいいなって思って、参考にしたいなと思ってます、ぜひももちゃんもね、はい、旦那さんにたくさん投げて行ってください、じゃあこれ後で一緒に食べます。ありがとうございました。嬉しかったです。お手紙ってなかなかもらえないから、良い1年にします。皆さんもよろしくお願いします。35歳もありがとうございました。